皆さんこんばんは。 UI チャンネルの時間がやってまいりました。今回は418回目の UI チャンネル、なんとなんとお相手をしていただけるのは令和新選組の代表の山本太郎さんでございます。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。418回やってるんですか？もう飽きてますね。そう、飽きてからが本番ですよね、こういうのって。はい、いや、毎週1回やらせていただいて、すごい、多くの方に出ていただいたんですけれども、はい、高等の代表に出ていただくのは初めてなんですよ。本当ですか？大変光栄でありましてね。何やってるんですか、他の政党は。誘ってない方でもあるんですけど。とんでもない。初めてでございまして、この令和新選組だと組長っていうかと思ったらやっぱり代表っていうんですね。そうですね、さすがにちょっと組長とかっていうと、違う方向に行っちゃいそうなので。そう、はい、でも似合ってますよね。いや、とんでもないです。はい、それで令和新選組を作られて今日至ってるわけですけれども、山本太郎さんもともとは俳優タレントをやっておられましたよね。そうなんですよ。ご存知なかったじゃないですか、もともと。バレたか。一番いいですか、私食べて。もともと一番最初に総理とお会いしたのは、アルマーニ、言っちゃった、ごめんなさい、のパーティーが武道館であったんですよ。で、その時に、あれ、鳩山さんやと思って、ずいぶん前ですよ、それ。また総理大臣の時ですから。で、私、近づいていって、で、頑張ってくださいって言って、握手してもらったんですよ。それが最初なんです。で、後々お聞きしたんですよね、私。ファッションショーに出たことは、女房と一緒にね、出たのは覚えてるんですけども、山本さんに会ったことは覚えてないっていう。そうなんですよ。で、山本が芸能人やってたこともわからなかったんですよ。知らなかったんですね。で、その、なんだろうな、見ず知らず、どこの馬の骨かわからない人間に対してのオープンマインドっていうのを、私がね、鳩山さんの、総理のそういう感覚を味わったっていうのは、アルマニの時だけじゃなくて、その後ですよね。原発事故の時。原発事故の後、私が新幹線に乗って、東京から名古屋行ったのかな、行く時に、途中で、外、いいですか、ここいいですかって来られましたよね。そうですね、そうなんですよ。私は鳩山さん見つけてラッキーと思って、で、原発問題から政治に興味持ったので、これはもう隣に座らせていただいて何かしら話をさせていただかなきゃと思ってお声掛けさせていただいたんです。かなり長い間ほとんど長い間つくまでね。そうなんですよ、話を聞かれてて、散々原発のこととかいろいろお話しさせていただいて、で、その時にも、そう、最後に、私は、ところであなたはどなたですかって、どちら様ですかみたいな、どなたですかっていう話を聞かれて、あ、これ芸能人ってことを知らずに、どこの馬の骨ともわからない不審者を横に座らせて喋らせるぐらいのオープンマインドの方なんだって、びっくりしましたよ、こっちが。いや、本当申し訳なかったです、存じ上げておらずに。今日は大丈夫ですか、私。覚えてます。大丈夫ですか。大丈夫。ありがとうございます。もう認知が進んでるのかもしれない。いや、そういうことじゃなくて。大丈夫です。いや、だからすごく優しい方なんだなっていう印象が強いです。でもまさに 3.11 の後ですよね。あ、そうですね。それで山本さんが選挙というか政治家になるということを決められてた頃ですか。それともまだその頃は政治家になろうと思っておられなかったんですか。いやいや、だって政治家なんてって言ったらごめんなさいね、本当に。政治家を目の前にして申し訳ないんですけど。いやいや、政治家があなたで、私は政治家じゃない。すいません。なんでしょうね、できれば政治家みたいな仕事したくないって思う人多いと思うんですよ。思うんですよね。私も当時そうでした。私もそうでした。そうでしたか。政治家になるってのは、政治家の家系に生まれながら、政治家になるのはもう幼稚園の頃から弟がなりたいと言ってたんで、私はシャイな性格じゃないですか、で、人前でそんな堂々と話すなんてことは、できるわけがないじゃないかと思ってて。よう総理まであったな。すいません。で、本当になるつもりはなかったんですけど、アメリカ行って留学して少しずつ変わっていったんですけどね。なるほど。それは私の話はどうでもいいですよ。あなたの話を伺いたいんですけど、後ほどまた聞きますね、鳩山さんの話は。何の話でしたっけ。政治家になんてなりたくなかった。そうなんです。で、そこから社会問題に対してほとんど興味持たずに生きてきて、初めて原発の問題から社会問題に目が向いたんですね。けど
政治家になって直接自分がその変えていくことに関わるかっつったら、うんうん、それだけは勘弁してほしいっていう気持ちだったんですよ、うんうんうん、どうしてかっていうとどっちかっつったら政治家って扱いとしてはゴミ箱みたいなもんじゃないですか、うん、どういう意味ですかそれ、分かんないではないですか、分かんないですか、うん、どういうことかっていうと、うん、要は例えばですけど、うん、世の中の不満というものを、うん、何でしょうね、感じていらっしゃる方が政治家に対しては何言ってもいい、うん、ある意味でちょっと公務員バッシングに似たような部分もあると思うんですよ、うん、公務員はなんやっていうようなテンションで、うん、政治家はって一括りにされるような空気、うんうん、でいくらいい仕事してたとしても人々の側に立ってたとしても、うん、一括りとして悪者たちに入れられるようなカテゴリー、そういう政治家ってしんどいはずだっていう、うんうん、なんかそういう思いがあったんで、今お話あったけどもね、この官僚公務員に対してはバッシングが最近すごいけれども、はい、ええ、多分数十年前、30年40年前はそうじゃないと思いますよ。官僚というものは一切間違えることはしない、まあ、それは多分この冷戦時代だったから、なるほど、ね、アメリカの後ろにくっついていくだけで日本はそれなりに成長を遂げてましたからね。なるほど。だからその時に政策を事実上作ってたのは官僚ですから、その官僚あるいは公務員バッシングなんて多分なかったと思いますよ。むしろ尊敬されていた存在だったと思うんだけども、まあ、政治家も多分数十年前は、40年50年前はもっと尊敬されてたと思いますよね。 そうですね。それがもう最近この多分2、30年じゃないんでしょうかね、うん、この国があまりにも世界に取り残されて成長から遅れてしまっているという状況からですよね。おっしゃる通りですね、その国家の衰退、経済政策の失敗、うんうん、そうですね、人々が貧しくなっていくのに、うん、一部だけは特権階級としていい思いしているというような、うん、なんかそういう不満ですかね、うん、ある意味でルサンチマンみたいな部分、うん、そういうものがそういうバッシングに向かわせる部分あるかもしれませんね、うん、それでもやりたくなったっていう、それは何が転機だったんですか。これはね、うん、野田さんのおかげなんです、うん、野田佳彦。そうです、総理。はい、うん、何かというと、うんうん、できる限り、ま、原発事故があった後に、うん、その市民活動とかで自分自身がデモに行ったりとか、うん、いろんな勉強会とか参加したりっていうことをやってたんです、うん、でもいろんな人からもう政治家になったらいいのにみたいなことを言われるんですけど、いやいやそんなわけない、うん、でいうことで逃げてたんですけど、うん、で逆にその他の政党からも、うん、政治の世界に来た方がいい、これは多分選挙の時にちょっと利用できんじゃないかみたいな、うん、そういう考えの人が多かったと思うんです、うん、だからそれには絶対にもう惑わされないぞと、うん、逆にいいですねいいですねみたいな乗っかっていく雰囲気にしておきながら、うん、逆に心ある人たちの塊を作っていって、うん、なんか神道みたいなのができたらいいのにな、うんうん、できた時には自分は直前になって抜けようみたいなことを考えてたわけなんです抜けようと思ったの。そうです、はい。でそういうつもりでいろんな会合に、うん、政治家の会合とかにも顔出してたんですね、うんうん、でもいきなり野田さんの解散といいますか、うん、安倍さんとの直接対決で議員定数削減とかいろんなことに応じるために解散っていうものを受け入れるみたいなやり取りあったじゃないですか、うんうん、で結局解散しちゃった、うん、本当に自民党のために解散したようなもん。おっしゃる通り、うんおっしゃる通りです。で、うん、まあ、結局見てたら、あ、これも間違いなくマスコミの報道とかも、うん、もう自民党政権に完全に後押ししていくような流れだったんで、うんうん、これ民主党政権も、うん、なんだろう、思うところいっぱいあるけど、自民党政権になったらもっとやばいことになるやろうなっていう思いがあったんで、うんうん、あ、なるほど。だから自分もこれまで切ってこなかったカードを、うん、これ出さなきゃいけない時なんじゃないかっていうふうに勝手に思いまして、おー、いいですね。で、2012年の冬の衆議院選挙ですか、うんうん、で東京8区で石原慎太郎さんのご子息のところにぶつかりに行ったんですね、うん、まあ、惨敗でしたけど、うんうん、最初はそうだった。そうでしたね、うん、それがきっかけでした、うん、今回もそこから出ればよかったね、うん、あ、今回出ようとしたんですよ。あ、そうですね、ご存知でしょそれ。そう、聞いてます、聞いてます。何を知るとおっしゃってるんですか。いや、でも出なかったじゃないですか。そうなんだよね。あれ、そうなんです。約束をどっちが守んなかったかっていうと、はい、立憲の方だよね。あっちです、ね、間違いなくね。まあまあ、ね、でも、でもその彼女も当選しちゃったね。よかったですね。それはそれでよかった。何よりも選挙区で買ってくださったんで、うん、で結局ね、比例復活もできないっていう、うん、ある意味で最大級のお給を
据えるってことができたんで、うんうん、これは本当に良かったなと思います。うん、そうですよね、はい。それは確かにそうだ。で、もう話が飛んでしまったけども、いえいえ、それで、まあ、今回の総選挙があったんですけど、その前の話をもう少し伺いたいんですけどね。はい、小沢さんと一度組まれましたよね。はい、それから小沢さんから離れましたよね。はい、小沢さんってのは、まあ、相当なやっぱり強者ですけれども、あ、そうですか。違います？そう、あなたに対してはどうだったんですか。このよく小沢さんと組まれたなと思うと同時に、逆に言うと小沢さんよく我慢してたなっていう感じなのかなって私には思いますね。逆に言ったら、多分政権交代であったりとかね、すごく大きな流れの中で、その鳩山さんであったりとか小沢さんであったりとかっていうような存在があったじゃないですか。言うなれば一番大きな力を手に入れたっていうような局面においての、状況を私は直接感じてないわけですね。あ、まあ、そうですね。そうなんです。で、逆に言えば、あの、始まりは何だったかっていうと、2014年だったと思うんですけど、2014年にも衆議院選挙ありましたよね、確か。で、その選挙の時に、生活の党、小沢さんがやられてた、政党が4議席になった。うん、なるほど。で、結果国政政党ではなくなる可能性が出てきたってことですね。うん、でプラスワン5人にしなきゃいけないってことで、多分お声掛けいただいたと思うんです。うんうん、なるほど。そこからスタートですね。あ、なるほど。で、まあ、一応、私の、まあ、私のその時無所属でしたから、うん、仲間たちの間でも賛成する人と反対する人、うん、小沢さんのグループと一緒になるってことに対して意見が割れたんですけど、まあ、自分の中で考えるためには、これまで小沢さんがこの生活の党というところで訴えてきた政策なんだろうかってことを見たときに、まず消費税ですよね。消費税増税はならんと、減税すべきだという部分と、あともう一つ、どの政党も当時言ってなかったことがあるんですよ。失礼。それは何かと申しますと、あの、避難の権利、原発事故において、で、避難区域が一方的に決められたじゃないですか。で、当然その30キロ圏内っていうところに放射性物質とどまるわけありませんので、当然その時の天候だったりいろんなものによって拡散されたってことは確かで、東京にまで放射性プルームが来たっていうのはもう間違いのないことですから、そういった意味で、あの、その本人が避難をしたいということであるならば、その生活、住まいであったりとかっていうものをしっかりとバックアップしていく、その人を尊重するべきだというようなものが政策の中に含まれてたんですね。で、その2点を見た時に、あ、そんなに遠くないな、というよりも、あの、逆に私自身が言ってることとそう大きく違うわけじゃないということで合流を決めたんです。なるほど、なるほど。はい、それが始まりですね。あ、なるほどね。それで結果としてその後何年経たれてですか。別れられましたよね。2019年の春に私が令和新選組を立ち上げる前までですね。あ、なるほど。でも、その前には自由党っていう名前になってて、小沢さんの分とは自由党っていう名前になってて、山本太郎と、あ、よくご存知、なんとか小沢さんのすごいところは何かっていうと、あの、なんだろうな、実現したいことがあって、そのためにはその他全部譲ってもいいっていう考え方なんですよ。ありますよね。あ、そうですね。よく知ってます。で、生活の党が4人になってプラスワンで5になって政党要件を満たせるんだったら、私からお願いしたんですけど、申し訳ないんですけど、政党名を変えるっていうことありですかってことを聞いて、考えてきてるのかって言われて、いいですかね、ちょっとっつって、あの、新党、あの、一郎太郎とか、太郎と一郎とかどうですかねって。ああ、なるほど。っていう話をしたんですね。まあ、普通のレベルだったらぶん殴られてもおかしくないようなレベルだと思うんです。でも、その時に小沢さんが、なるほどなと。あの、まずは名前を覚えてもらうっていうこと、インパクトが重要だってことだろっていうお話をされて。で、あの、おっしゃる通りですと。あの、いう話をしてたら、ちょっと待ってくれと。その名前は、一郎という名前が入っていたら、衆議院選挙いつあるかわからないから、選挙になった時に、その候補者の名前が政党名に入っている場合は、政党名自体を変えなきゃいけなくなると。あ、そういうことなの。そうなんです。それ困るじゃないですか、直前にまた名前変えたら、ということで、これについてはちょっと難しいと、
うん、他にあるのかって聞かれて、うん、いいですかっつって、うん、生活の党と山本太郎と仲間たちという名前どうでしょうかっつって、うん、まあ、次こそぶん殴られるタイミングですよね、提案されたわけだね、うん、けれども、うん、分かったと、うん、あの自分は OK だけれどもちょっとメンバーに聞いてみないと、うん、っていうことで聞いていただいて、で OK になったっていう、すごいですよ、むちゃくちゃです、いやその辺譲るときは本当に譲る方なんですよ、あの人。いやもう大胆すぎますよ譲り方が、うんうん、逆に言ったらね、すごいな。でもその山本太郎って名前がついてるといけないっていう話なの？そうなんです、あの山本政党でっていうわけじゃないですけど、そんなふざけた名前の政党なんて聞いたことないじゃないですか、うんうん、生活の党と山本太郎と仲間たちっていうのはもう本当に、うん、なんかどのアナウンサーにとっても地獄みたいな気分で読まなきゃいけない原稿ですよね。グループサウンズかなんかかと思ったらね本当ですか、いい音出そうですけどね、なんかねありましたか、なんか小沢さんが何か実現したい一つのために他全部譲るような場面っていうか、あのいや民主党と自由党が合併するときに、はい、まあ、私が最初にそれをやって失敗して、その後あの反対されてできなかったんですけど、その後菅さんになって代表が、民主党と自由党が合体するときに、私のときにも言われたんだけども、党名もいらない、ポストもいらない、政策も任せる、全ていらないから一緒になろう、こういう言い方ですよ。すごい、ね、つまりはもう政権交代が一番の目的だ、うん、そのためには自分を捨てるという、それができる方なんですよね。いやすごいな、政治家やな、そういう人は。またあのこういう時に本当は出番だと思うんですけどね。いや出番ですよ、私は立憲民主党がこの泉代表になって、うん、ひょっとして幹事長に小沢一郎なんてしたらまた面白いだろうなと思ったんですけど。ああなるほど、でもあの方も今回小選挙区で敗れるという、ちょっと信じられないことが起きたためにね、あまり表に出られなかったかもしれませんけれども、まあ、でも自民党にとっては多分そういう布陣というのは一番嫌でしょうね。そう、絶対そうだと思います、ね、私はその前に例えば二階さんが幹事長だったでしょ、はい、二階幹事長と小沢幹事長がこう画面に映った時に親分子分ですよ、うわそういう映り方って面白いなと思ったんですけど、もうゲゲゲの鬼太郎劇場版みたいな話になってきますねこれね。そういうなんか見てみたいですよ ね、 ね、永田町がより面白くなるっていう、ね、本当そうだと思うんですけどね、そういうことがやっぱりできなかったっていうところに、私は立憲のある意味であの今一つ国民的に、うん、人気が出なかった、あ出なかった、過去形にしてみたいもう終わったみたいに言ってください、今からのはずですから、これからの話だね。でそこであの今回その総選挙が終わりましたよね。それで1議席から3議席に増えた、まあ、非常に3倍増っていうのは素晴らしかったと思うんですけども。あ、いや、ありがとうございます、まあ、あの小選挙区では語れなかったですけども、比例で3つの議席を取れたっていうのは、それは大変私は躍進だと思いますよね、うん、ありがとうございます。よかったですよね。それでですからあとあの参議院で2議席ありますから、そうですね、5議席ですよね。そうなんですか、はい、ですよね。大変それはあのこれから爆発的にというか、いろんな爆弾を投げ続けるんじゃないかと思うんですけど、ね、それを期待しているわけですからね。ありがとうございます。その、 あの時に、あ今回の選挙を振り返ってどうだったんですか、実際に。私は山本太郎さんの今までの選挙のやり方からすると、今度コロナで大変難しかったんじゃないかと思うんですけどね、うん、でコロナがなかりすればもっと何倍と10議席ぐらいいけたんじゃないかとか、そういう話ありますか。なかなか難しいですね、うん、あの確かに2019年の最初の旗揚げの選挙で参議院で2議席取れたというところからスタートして、うん、でその一方で私自身がバッジを失った、うん、そう、なんでやらなかった、そこも問題なんですけど、ね、そうなんです。でその後は、うん、あの議場に入れなくても、うん、全国を回りながら、うん、いろんなところで対話集会していって、うん、で盛り上げていこうっていう気持ちがあったんですけども、うん、それがやっぱりコロナでくじかれてしまった、うんうん、でこれまで自分たちが得意としてきた手法っていうのがどんどん封じられるような状況になっちゃいましたよね、うんうん、そうですよね。そうですね、うん、でその中でも途中で参戦したような、その途中ですね、だから、うん、コロナ禍2020年の間に選挙が
自分たちもチャレンジしたものが、例えばですけど都知事選があったりとか、だから少なくともその経験っていうのは、そのコロナ禍における選挙っていうものにはどういう、なんだろうな、あの体制で臨まなきゃいけないかっていうことの学習の場にはなりましたよね、おそらく。でまあその後にも選挙をやっていきながらで、結局迎えたあの今年の衆議院選挙だったですけれども、やっぱり一番は何かっていうと、ごめんなさいね、あのもともと組織として存在しているグループではないので、例えばですけど、いろんなところに名簿化されていてとか、支持者がしっかり可視化されるような、だから大体選挙が始まる前からどれぐらいの票が積み上がるだろうっていう予測っていうものは私たちには一切立たないんですよね。だからおそらく事前に永田町の永田町の中の方だったりとか、他にも選挙プランナーの方だったりとか、いろんな予測を立てますけど、私たちは絶対に予想立たないんですよ。ゼロ議席から1議席だろうみたいな、そうですよね、そうなんですよ、そういう噂もありましたよね。で最終的に途中の、あの情勢調査とか見ていくと、新聞とかで0から5議席みたいな、それもうほとんど予測してませんからみたいな感じですよね。確かにそうなんですよ。だから私たちとしてもやってもやっても、あのその結果っていうのは結局蓋を開けてみないとわからないっていう中でずっとやらなきゃいけないっていう、まあ、これはコロナがあるなし関係ない部分かもしれませんけれども、でも蓋を開けてみて3議席いただけたっていうのは非常に重たい3つだなっていうのを思いますね。本当よく取れたと思うんですよ。ああいい、よく取れたすいません。本当3議席よく取れたと思うんだけども、ただ私はあの参議院選挙で先ほどお話しあったように、やっぱり山本太郎さんは議席失うべきじゃなかったんですよ。すいません。いや、あの時は相当やっぱり盛り上がりがありましたよね。そうなんですよ。ですよね、うん、その盛り上がりで山本さんがやはり議席を奪ってっていうか、議席を持ってバッジをつけて、その参議院議員として国会の中でこのいろんな活動をしているのをやっぱり国民に見せきればですね、もっとあのこの一時やもう令和はかなり沈んできたぞみたいないうふうに言われた時は、あのもう死んだって言われてました。ああ令和 is dead っていう話でしたね。あそうですか。令和令になっちゃうのかな。いやいやああそうですか。いやでもそこまでは私は言いませんけど、というかあの勢いが失われてきたなと、もったいないなというふうには思ったんですけどね、でもそれにしてはあのよく取れたなと思って、それはやはり多分あのこういうコロナ禍でも山本太郎さんに対する期待感というのは相当あって、で あなたがあのどこ行くかは言わないで、あれでしょう、あのランダムでもないけれども、ゲリラで、ゲリラか、はい、凱旋を、ゲリラ凱旋をやってるとやっぱり人集まってくるわけでしょ。そうです ねあの予告して、コロナでない時には予告して現れてたんですけど、でたまにゲリラはあったんですけど、でも完全コロナになっちゃってからは予告してやるとね、聞きたいって人が集まっちゃうと困るので、逆に言ったら、たまたま通りがかって見かけましたっていう人たちに目撃してもらうような凱旋がずっと続きましたね、でもそれでよく取れたなと思ってね。いやなかなか苦しかったです、でも選挙になってからはあの予告してましたけどね。あそれはそうでしょうね、はい、選挙がある前までの間は結構大変でしたね。なるほどね。でその選挙の時に野党4党で共通政策で協力をされましたよね、はい、あれはどういうふうに見ておられます？まあ一番は、あの、まあ、自分たちが単独でやって議席を増やすっていう方向性か、もしくは力を合わせるかっていうほぼ二択だったんですね、で2019年の政党になった後に野党共闘の話が出てきたので、じゃあ野党共闘するには、消費税を減税っていうのを、政策の中に、その野党共闘の政策っていうところで、あの入れてほしいと。ああ そうですね、そうでなければ独自にやりますってことを、まあ、ほぼ2年近く引っ張り続けたわけですね。だからチキンレースみたいなもんですか、で結果はどうだったかっていうと、野党第一党の中にも次元的ではあるけれども消費税 5% に減税っていう部分が入ったので、ありましたよね、まあよく入った、はい、
よく入ったなと思いましたよ。やっぱりあなたが相当押したからね。ああ、いえいえ、まあ、社会状況的には 5% とかケチなこと言ってる場合じゃなくて、うん、一旦ゼロにしろよという思いはあったんですけど、うんうん、でもそれはもともと設定したゴールポストを動かすっていうのはちょっとフェアではない部分があるので、うんうんだから一旦は 5% にして、うん、そこから下げていくってことを目指そうというつもりだったんですけれども、うん、残念ながら政権交代野党が多数派を占めるっていう結果にはならなかったっていうのが一番痛いところですね、うんうんまあ、それはもう最初から望むべきもないようなあったと思いますよ。ブラック鳩山が出てきましたね。というか私はあの選挙に共産党も政権交代とかね、はい、それから立憲民主党も政権交代言い過ぎてるなと思ったんですけど、ね、なるほど。まだ地道に力を蓄える時期だと思ってたんで、うん、なるほど。その時にあんまり政権交代っていうことを口走ると、うん、あの国民が引いちゃうんじゃないかなって気がしたんですよね。うん、なるほど。まあそういうことを言ったら失礼なのかもしれませんけど、でもそのようなことで あなたも例えば立憲の候補者の応援に行ったりしたの、はい、したわけ、ええ、でも立憲があなたを応援したことないでしょ。あるんですか。まあそうやなあみんな忙しいですからね。さすがいい答えだな。お忙しいようなので皆さん。共産党も立憲を応援してるんですよね。へえ。だからもう立憲の人は共産党を応援しなかったっていう。なるほど。だから、まあ、いろいろ複雑な状況は終わりになるんでしょうけれども、どうも一方通行のような気がして、そうですね。その割には立憲が伸びなかったなというふうには思うんですけど、でも立憲が本当よくこの4党のをまとめることをやったってことはそれなりに評価をするべきかもしれませんね。あ、そうですか。そう思われますか。うん、そういうふうにやっぱり私は共闘をしなければ、うん、立憲はもっと負けてると思いますよ。あ、なるほど。そうですよね。それは共産党が応援してくれて、うん、例えばそれが何千でも何万でも、うん、それが恩されるってのは大きいですからね。いや、大きいですよね。大きいですよ、うん、でそれは私はやっぱりありがたいと思わないといけないと思いますし、これからやっぱり立憲と共産がまた距離を置くみたいなことをいろいろ言ってますし、はい、それは連合の新しい会長がかなりそのことを嫌ってるからやむを得ないところもあるのかもしれませんけれども、でも本当は協力すべきところは協力しないと、やっぱり自民党は公明党ともう完全につるんでますからね。連合の動き見てたら立憲民主党とか国民民主党の応援をするというよりかは結局自民党の応援してるプラスになるような動きされてますよね。結局自民党の応援されたわけですよ。うん、まあ、今回トヨタなんかも自民党に、なってしまうことがもう見えてきましたよね。うん、そういうふうにこの連合も連合もかつて私の時にもいろんな世論調査を連合の中でして電気連合だったんですけども、うん、電気連合の人たちがどの政党に入れてるかというのを調査をしたら一般の調査と全く同じだったって言うんですよ。はあ、なるほど。そうか、トップダウンで全部そうなるわけじゃないんですね。全部例えば民主党に入れてるかってそうじゃなくて、うん、やっぱり ほとんどが一般と変わらない数字が出たって言ってましたよ。自分たちが言ってましたからね。そうか、事実だと思いますよ。だから私は連合に対して依存しすぎることは必要ないと思ってて、むしろ連合に依存することによって政策が曲げなきゃいけない、特に例えば原発の問題なんかにうやむやな言い方になってしまうのは、私はそのことで国民の支持が離れたことがありますよね。本当にそうですね。今回その原発の話を入れて辺野古も入りましたでしょ、はい、ですよね。で消費税も入った、ですからかなりまとまったんですよね、その部分に関してはね。うん、そうですね。この 4党共闘の中で、ね、うん、もともとまあどちらかというと、うん、第二次安倍政権になってからの流れとしては、うんうん、足並みはそんな、ね、大きく乱れてるわけじゃないですよね。
どちらかというと、うん、あの方向性としてはそんなに大きく違わないんですよ、うん、そう考えると一緒にやっていくっていうのも、うん、あのそんな不自然なことじゃないじゃないですか。まあ、あのマスコミとかは特にテレビとかは例えば党首討論みたいな場において、うん、その共産党とあの、うん、立憲などが一緒に組んでやるってこと自体がむちゃくちゃだみたいな論調で話聞きますけど、うん、でもその前にかつてそのテレビなどが自民党公明党の連立政権に対して何か、うん、そうですよね、もの言ったことあるかなと思って、あのむちゃくちゃをね、うん、OK してるんだから、うん、逆にこっちの方が合理性あるじゃないですか、うん、確実に、うん、ありますよね、うん、だからすごいなと思いますよね、うんうんうん、そういう意味でメディアの力っていうのも大きいんだと思いますけども、そうですね、かなりやっぱりね、やっぱりスポンサーっていう力が大きいですから、うんうんうん、なるほどなるほど。そこであの少しあの真面目にってもともと真面目に話してるつもりであるんですけどあのこの安倍菅政権の9年間をどういうふうにあの総括をされて、そしてあなたとしてはどういうような社会にするべきかというところ、その大枠の話を少し聞かせていただけますか。ありがとうございます。政策的なところで、はい、あの安倍さん、まあ、あの第二次安倍政権というのが2012年の、うん、衆議院選挙、それによって政権交代になり、うん、でそこからずっと続いてきたわけですよね。で、まあ、安倍さんが一回退いて菅さんってことになったけど、まあ、事実上これはもう安倍政権の継続ですよね、うん、そうですよね。で岸田さんって今も続いてますけど、これ事実上バックは彼ら絡んでるわけじゃないですか、うん、絡んではいますよね。だとするならば、うん、そこまでなんだろうな、その流れっていうのは、うんうん、彼らにしてみれば、全く自分たちの党内権力が奪われたっていう感じではないままずっと推移してるわけですよね、うんうん、でその中身としてやられてきたことは何かっていうと、うん、おそらく、この日本の憲政史上で初めてのことがやられてるっていうことではなくて、これずっと継続されてきたことなんだろうなっていう、うん、あの捉え方です、うんうん、つまり何かっていうと、おそらく橋本龍太郎さんの時代ぐらいから、うん、いやもっと前か、中曽根さんの時代ぐらいから始まったって言われるような、うん、例えばですけど新自由的政策、うん、これがどんどん進んでいきながら加速していった、うん、で最も加速があの高まったというか早まったっていう部分は、うん、おそらく安倍政権に入ってからなんでしょうけれど、うんうん、だからある意味何かって言ったら、誰のための政治ですか、もちろん資本家の皆さんでございますよとか、うんうん、おそらく大企業の皆さんですっていうような、うんうん、本当に一部の人たちのための政治、うんうん、決して政治をサボってたわけじゃないんですよ、あの人たちは、うん、あの一生懸命政治をやられてきた、うん、でもその一生懸命政治を誰のためにやってるのか、誰のためにが違うっていうことを考えたら、うん、あ、一部の人たちのためだねっていうことが、うんうん、なんだろう、ここまで働き方が壊されたりとか、うん、どんどん社会保障削られていったりとかっていうことにつながっていったんだろうなっていう部分ですね、うん、いわゆるあの、うん、私どもも民主党政権を作る時にもね、はい、盛んに申し上げたけど、いわゆる政官業の癒着ですよね、うん、この新自由主義的な中での癒着体質というものが極まってきたということで、そこを打ち破らないといけないと。そうですね、うん、そうですよね。でそこでですから大企業ではなくて、むしろ苦しんでる困ってる人たちにもっと光を当てようというのは、まあ、リベラルな考え方だと思うんですけども、あの私たちが結構言ってる政策っていうのは、うん、あ、困ってる人たちに手厚くね、困ってる人たちを助けたいってこと、ご立派ですね、うん、みたいなこと言われるんですけど、全然違うんですよ、うん、もちろんその困ってる人たちを助けるっていうのは、うん、あの政治がやるべき最低限のこと、うん、当たり前のことなんですよね、うんうん、でもやってないよ、でも、役割ですよね、うん、でも私たちが訴えてる政策をすれば、うん、困ってる人のみならず、うん、困ってない人たちも、うん、これは利益が拡大する話なんだってことです。なるほど、あ、そうなんだ。あの、うん、超単純に言うと、うん、25年間不景気ですよね、うん、デフレから脱却できていないという状態、うん、25年不景気という状態の中で、うん、まあ、社会にお金回ってません、うん、でこの社会にお金が回ってない状態で格差が開いて、うんうん、この状況を打破できるのは個人でしょうか、うん、民間でしょうか、うん、両方とも違いますと、うん、ここに対してしっかりと通貨を増やしていきながら、うん、要はお金をするっていう作業を国がやっぱり人々に対して投資をしなきゃいけない、うんうん、要はあの働き方を壊し、
消費税のような間違った税金の取り方をしてどんどん一人一人の使えるお金減らしていったわけですよね、うんうんうん、でその搾取したお金をどこに向かいますかって言ったら、うん、もちろん大企業はもちろんのこと資本家にどんどん抜けていくっていうようなシステムにされちゃった、うんうんうん、そうではなくて株主ね、そうですね、うんうん、一番大きなエンジンである内需、うんうん、個人消費っていう部分のエンジンを最大限回していきながら、うんうん、みんなの生活と、うんうん、この国の経済を立て直していこうよ、うん、っていう提案なんです、うんうん、だから逆に言えば、うん、経団連も連合も、うん、令和新選組応援しなきゃダメなんですよ、うん、止まっちゃったじゃないですか、うん、今総理止まってましたよ今そんな簡単じゃないいや、うん、まあそうだね、まあ、っていうような感じですけど、まあ、結果としてそういうふうにうまく回っていけばいいなというふうに思うんですけど、そうですね、そのためにはあなたが言ってるように貨幣どんどん紙幣をすればいいという話ですよね。まあ 通貨と紙幣ってちょっと違うような気もするんですけども、はい、通貨の発行権っていうのはありますよね、政府が、はい、だから通貨いわゆるコインみたいなやつはいくら発行してもそれは国が発行してるもんだから決して国債で戻さなくてもいいという、あ、なるほど、大蔵省がやってるようなってことですね。そうそう、それを大蔵省とか財務省、うん、例えば財務省だったらコイン作れるから、うん、例えばだけど50兆玉とかっていうような仕事ですね。50兆玉っていうのは違うか500円玉じゃなくて、うん、そう5000円玉とかね、はい、作ろうと思えば作れるわけですよね、まあ、まあ、紙幣の場合は今度は悲しもそうではなくて、だから通貨の発行権をうまく使うっていう話今されてましたよね。まさにその通りであって、うん、はい、それを行うことで私は必ずしもそれは国の借金になるわけではなくて、うん、だから国民が返さなくてもいいって国が返さなくてもいいお金だというふうに理解をしています、まあ、そういう意味ではあれですか、はい、MMT というような議論がいろいろ出てるんですけども、はい、その辺にも基本的には賛成なの。現代貨幣理論と言われるものですよね、うん、MMT、まあ、よく私も知らないんですけど、そういうことらしいんですよ。で、うん、私たちの政策が MMT に依拠してるかって言ったらそうではないと、うん、あ、違うんだ。私たちの考え方は、財務省そのものなんだよというお話なんですね、うんうんうん、ありがとうございます、うん、で、ごめんなさい、財務省のやつ、うん、例えばですけど2002年の段階でしたかね、うん、2002年の段階の時に、うん、世界の三大格付け会社、うん、S&P とかフィッチとかムーディーズ、うん、そういった格付け会社が日本の国債これ格付けを落とすよってこと、うんうん、格下げっていうことになったんですね、うんうん、でこんなことされたら困るじゃないですか、うん、日本の信用に関わる問題だから、うんうん、これに対して一番怒ったのは誰ですかって言ったら財務省であると、うん、でこの周知に対してこの世界三大格付け会社に対して、うん、財務省が反対意見をしましたというのが、うん、この外国格付け会社って意見書なんですよ、うん、で2002年にこれ今も財務省のホームページからこのキーワードを入れれば出てくるっていうものですね、うん、で中身何なんですかってことなんですけど、うんうんうん、まず言ってることが財務省の、日米など先進国の自国通貨建て国債のデフォルトは考えられない、うん、そうなんだな、ね、円建て国債の支払い不能は考えられない、うん、理由は何ですかって言ったら、だって円吸ってんだから、うん、円すれるんだから別に返さなきゃいけないんだったらすれるもんねって、一体何をもって支払い不能ってこと言ってるんですかっていう話だと思うんですね、うんうん、で私たちはまずこの一点を持っても、うん、なんだろうな、お金が回ってない社会に対してお金をしっかりと供給していくってことを国の力を持ってできるっていうことは財務省がもう証明してる、はっきりと言ってることなんだっていうことが一点で、もう一点はもうこのコロナ禍においても、補正予算とかいろんな部分で国債発行ガンガンしてるんですよ、うん、一瞬出るかな、2020年度の国債発行ってことで見ると当初予算 32.6 兆円分で第一次補正4月に 25.7 兆円国債発行決めて、うん、第二次補正で 31.9 兆円、うん、で第三次補正で20兆円みたいな形で、うん、112兆円か、そうなんです、そのうちの、うんうん、っていうようなお金をね、
補正予算だけで積み上げていく新規国債、2020年度の新規国債発行額っていうことだけで見てもこれなんですよね。で、破綻する破綻するってこれだけ出したら普通破綻するでしょっていう話なんです。でもしませんねってことなんですね。これ10年の、10年ものの国債の利回り見たとしても、最初に出した時が 0.024%、 続いてマイナス 0.04%、 もう順番に見ていったとしてもほとんど超低金利ってことですね。だから国債発行とこの金利っていう部分が発行しどんどんしていったとしても金利は一向に上がる気配っていうものがないんだよねっていう話なんですね。これ、あの原発事故があった年2011年の4月が左側で、右側が2021年の3月、この期間の間だけでも金利は下がりっぱなしっていう話なんですよ。でこれもずっと数十年にわたっての超低金利、歴史的超低金利、超低金利じゃないですか。そうですよね。この点1点取ったとしても、日本が破綻するとか言ってる人たちは何を見てるんですかという部分だとも言えると思うんですね。だからこういった実際に財務省として示している姿勢と、でもう一つは実際に行っている政策、この両方を見たとしても、これは今お金を出すとき、この壊された25年の社会とコロナによって、歪められた人々の生活っていうものを正していくために、しっかりとお金を出していくときだよ、その資金はどこにあるんですか、大丈夫、お金作ればいいから。そのね、お金をどんどん発行するのは分かるんですけれども、それでも今国民は必ずしも豊かになっていってないですよね。それは出し方がまずいんですか。出す先が悪いのかもしれませんね。出す先悪い、あの例えばですけど、直接的にお金をちゃんと給付できたっていうのは、記憶に新しいところでは、1年前ぐらいの10万円給付ですか。でこのうちおそらく実際に消費として使われたものは2割から3割程度、でほとんどは貯金に回ったから意味ないじゃないかって人いるんですけど、私はそんなことないと思ってて、その人、まあ、その人その人によってお金の使い方は自由に決めればいいと思うんですよ。で貯蓄として置いておく人はおそらく将来的な不安があるって人もいるでしょうから、逆に言えば25年間搾取され続けてきたものに対して、私は補填をする感覚で給付金出していっていいんじゃないかなって、そう思ってるんです。なるほどね。その場合ね、はい、この一方では 今はデフレだというあれですか、それともインフレになったら、やっぱりある程度のインフレになるとそのようなジャブジャブはできなくなりますよね。おっしゃる通りですね。それは今どういう状況だというふうに判断されてます？そのジャブジャブになる状況ですか？いや今はどういう、まだ大丈夫かという。ああ今は大丈夫だと思います。今言われているインフレっていうのはどちらかというと、やはりなんだろうな、原油価格の高騰であったりとか、で何か資材が高くなったりとかっていうような、どちらかというとコストプッシュっていうようなインフレですね。要はそういうの、原材料が上がっていくことによってのインフレ。だから私たちが目指しているこの、脱デフレ、要はインフレに向かっていくっていうことの元となるものは何かっつったら、要は賃金上昇っていう部分も伴いながら、みんなの使えるお金が増えていって、社会にお金がしっかり回っていきながらインフレになっていくっていうことが伴わなきゃダメだってことです。そうだそうだね。で今世界中見ても大胆な財政出動、このコロナ禍の間で散々やられてるじゃないですか。でどの国も、これは前よりも景気が良くなっていってるんですね。で日本だけは中途半端なお金の出し方で、一向にその全体的に賃金が上がっていったりとかっていうことになっていかない、ってなってくると、世界中は景気が良くなって、そのいろんな、なんだろう、物の価格が上がっていくっていう中に日本だけ取り残されてる状態でっつったら、これ余計景気悪くなりますよね。そうだから賃金も上がらないのに、物価は上がっていく可能性あるでしょ。そうです。今、はい、石油、おっしゃる通りです。石油が上がると、いろんなものに波及しますよ、この野菜とかああいうものも含めてですよね、そうすると、結果としてインフレ率が高くなって、しかし賃金は全然増えないと、ますます生活は苦しくなるという状況に今なっていってるような気がしますよね。そうなんです。それはやっぱり出し方ですか。そうだと思います。だからそういう局面の時にやれる財政出動っていうのは何かって言ったら、おそらく消費税自体をやめる、要は、もともとの物価が上がってしまうっていうような現象に対して国ができる後押しは何かって言ったら減税、もしくは給付、
という形でやっていくしかないんだろうと、うん、で、まあ、どちらにしろそういうことを、続けていけばそのインフレ率っていうのは当然上がっていくと思うんですよ、うんうんうん、上がっていったとしてもそれは、例えば一時だけねインフレ率が 4% になったとか 5% になったっていうのは海外でも見られるじゃないですか、うん、でもそれはずっと続いてるわけじゃないから、うん、要は逆に言えば、5年の間にインフレ率が 2% から 3% ぐらいを推移するような状態になるんだったら私問題ないだろうなっていうふうに思ってます。ああそうなんですか、うん、では一時的にそれが 10% ぐらい上がったとしても、うん、平均5年間の平均で 2-3% に収まってればいいだろうと。いいと思います、うん、なかなか 10% に上がることも難しいと思いますけど、まあ、ないと思いますけど、はい、ただあの石油の価格なんて1割ぐらいスッと上がったりしますから ね、 ですから可能性はないとは言えないんですけど、でもその1回シュッと上がってもそこで心配するんではなくてその後下がって平均取ればいいという話ですか。はい、それは何だろうな、うん、先ほど申し上げたような賃金を伴うような本当の意味での その供給の不足、うん、例えばコロナ由来の供給の不足、うん、人手不足っていうようなことじゃなくて、うん、このコロナを警戒したことによって人手がなかなか出てこなくてで、うん、職業的にもちゃんと収まってくれないというかね、うん、あの雇用として何だろうちゃんと吸収されるような状況ではなくてというような要因がやっぱりなくならないとちゃんとした私は計測って難しいのかなと思ってて。なるほど。そうか、確かに石油が上がるっていうのもこの世界の中での石油の供給量需要と供給のバランスが今おかしくなってるから上がってるんで、はい、必ずしもこの日本の中でのインフレとかそういう話ではないですからね。そうなんですよ、だからどっちかというとそれってどうだろうな、その輸送方法、例えばですけど、うん、タンカーの調達がちゃんとできるかとか、うん、いろんな要因があるわけじゃないですか、うん、でそこに対して私たちができることっていうのは、うん、なかなか難しいですよね、うん、そう考えるとやっぱりその上がった分をちゃんと国がお金を出して生活できるように支えるべきだと、うん、ガソリン、例えばガソリン税を 0% にするとか、この時期ですね、うんうんうん、でその2%、インフレ率 2% になったからすぐ終わるとかじゃなくて、うんうん、5年ぐらいの平均で、2% から 3% の、推移であるならば問題なしと考えるべきだろうというふうに思います。わかりました。続いてそれではね、外交安全保障に関して少し令和のお話を伺いたいと思ってるんですけども、はい、外交安全保障に関しては私は割と賛成できるのが多いかなと思ってるんですけども、はい、いわゆる対米依存、対米従属から脱却するべきだっていうことをおっしゃってますよね。私はこれがかなりキーだと思うんですけども、はい、その辺から少し外交安保政策の外観をお話しできますか。ありがとうございます。アメリカから圧力ありました、昔。ストレートやな。私に聞くな。いや、それはだから直接はないんですけど間接的ですよ、はい、全てが。あ、でも辺野古の問題なんでまさにそうじゃないですか。そうです、そうです。そうですよね。あの、なんだ、最低でも県外ってことでも県外移設が決まってたのに、うん、結局外務官僚によってそれ阻止されたじゃないですか、偽の情報を提供されて。そうです、そうです。だからこれもある意味で間接的にですよね。間接的なんです。そうなんです。だからアメリカの要から狐みたいな話でですね、うん、官僚の連中がアメリカの意向はこうであるに違いないというふうに勝手に解釈して、うん、だから鳩山の考えはダメだぞというふうになったわけですけど、いや私はその話を今聞きたいというよりも、いや、むちゃくちゃ興味深いですよ、多分、うん、視聴者 100% こっちに引きつけられてますよ。いやいや、そんなことないんですけど。その辺野古に関しても辺野古はノーでいいわけですよね。あ、もちろんです。ですよね、はい、っていうかこのすなわち日本における特に沖縄に集中している米軍の基地の問題っていうのはどういうふうに考えてます？うん、やはり かなりもうあのいわゆるサイバーとかあるいはドローンとか、うん、戦争をやるにしてもその仕組みっていうのは大きく変わってきてる中で、海兵隊って一体何なんだみたいな議論もあると思うんですけどね。ある意味でこのアメリカ国内においての海兵隊の権益を守るために、うん、そのなんだろうな、自分自身のその力というものを保持し続けるためには、その日本側がそのいろんなお金を出してくれたりとかサポートをしてくれるっていう、沖縄は最高ですよね。っていうか日本の中で海兵隊がやっぱり行って駐留したり、そのなんだろうな、
その太平洋諸国をいろいろこう回っていくっていうところの拠点としてね、うん、使い続けられるのは、うん、海兵隊としては非常にラッキーな話だと思います、うんうん、いろんな米軍の再編とか考えたりしても、うん、予算が下げられるっていう中において、うん、日本側が全部出しますとか、うん、あのそういうようなサービスっていうのはこれはねなかなかやめられないですよね、うんうんうん、で、まあ、考えてみたらなんだろうな おっしゃる通りその戦争のあり方っていうものが大きく形を変えている中で、うん、このよりによって沖縄というあれだけの小さな島に集中させている度合いが、うん、これも尋常じゃないですよね。そうですよね。で、何よりもやっぱりもうはっきりしてますから沖縄の民意として何度もの選挙や、うん住民投票によっても明らかにされている部分に対しても、うん、それをやはり踏みつけるような政治が続いているっていうのは、うんうん、これはもう民主主義国家とは呼べないということは当然のことだと思うんです、うんうんうん、で何よりもその米軍に関わってきたっていうような人たちが、うん、ああ辺野古やろって使い物ならへんわっていう意見が出てきてるんですよね。ああ向こうでもね。そうですね、うんうんうん、で例えばそれ出せる、うん、例えばですけど、うん、あのジョージ・ブッシュ政権でパウエル国務長官の首席補佐官を務めたローレンス・ウィルカーソン元陸軍大佐のインタビューとかですね、うんうんうんでまあ、これを見ていくと、まあ、とにかく検証作業ってもの、うん、要は、その軍に対しての縮小といいますか無駄がないかってことを調べていくと、うん、沖縄の海兵隊が検証の対象にもなって部隊の実弾射撃訓練とか飛行訓練、うん、爆弾投下訓練をする地域として沖縄の適合性を調べて、うん、運用は極めて難しいと、うんそうね、沖縄っていう存在自体がそういうことだと、うんうん、いうことですね。であと朝鮮半島有事の作戦計画などをはじめ、うん、対中国対東南アジアへの展開を含めて、うんうん、沖縄の海兵隊の戦略的な役割を調査したんだけれども結局これ、うんうん、あんまりだよなっていう話になってたってことですね、うんうん、沖縄の海兵隊は戦力規模が小さすぎて太平洋地域に前方展開させる戦略的価値はないと結論したと、うん、他にもあのここですね、辺野古の基地は中国など外部からの攻撃に脆弱であって、うん、2、3発の精密誘導弾の攻撃を受ければ、ね、滑走路は跡形もなく消えると、うん、そうだから基地の役割果たせてないってことです。辺野古だけではなくて沖縄にある彼らにしてももうこのもし狙われたら、はい、完全に飛行機が飛べなくなるわけですからね。なるほど。全く意味がないと思いますよ、うん、だから近すぎるんですよ逆に言えばね。なるほど。そうかそうか。もっとだからあのガムとかテニアンとかあちらの方がまだマシではないかというふうには思いますけれども、一定の間合いを取らないと戦いにもならないってことですね、うん、そうですよ。だから戦いをしようと本当にそうなった時にじゃあどんな役割を果たせるのかっていうことを考えたら辺野古ができても役に立たないですよ、うん、それはだから抑止力っていうかそれがあるから敵は攻撃できないだろうみたいな発想だけの効果はあるいは少しはあるのかもしれませんけども、うん、ただ海兵隊のにおける抑止力というのも極めて曖昧な話 そうですね、敵地に乗り込んでいくような部隊というのは、うん、今の戦争にはもうお似合いでないよって感じでしょ、うん、まあ、最前線という部分を、ね、担当するんだけれども、ね、その対東南アジアということを考えた時の、うん、その最前線 の、うん、あのなんだろうな基地としてもちょっとふさわしくないっていうようなことを先ほど言われてましたもんね。ウィルカーソンさんもう一個 CSIS ですね、うん、出るであの、まあ、ジャパンハンドラーズで有名な CSIS ですね、はいはい、でそこの方からも、まあ、ホームページ CSIS の方行っていただけたら、このようなもの出てくる。可能性低そうと。これ琉球新報のやつですね、アメリカのシンクタンクの戦略国際問題研究所 CSIS が11月に出した報告書で、うん、まあ、普天間飛行場の移設先の辺野古について完成する可能性が低そうだと、うん、新基地建設を困難視していることが分かったで、指揮者は米国からも新基地建設は実現性がかなり低いと思われているということだって もちろんのことなんですけれども、うん、まあ、それを書かれたのがこの海兵隊出身の方なんですね。 CSIS の安全保障プログラムの上級顧問の方ですね、うん、あ、なるほどね。そうなんですよ、うん、30年以上にわたってアメリカの海兵隊で活動して予備役も務めて、うん、歩兵逮捕で民事担当官として、ベトナムとか砂漠の嵐などイラクなども合わせて海外派遣というのにもずっと従事された方が今回こういう、うん、あのなんだろうリポート的なことを書いたんですよね、うんうん、
でそのことに対してマイケル・グリーンさんはあれは個人の見解ですと火消し してるんですけど、でも CSIS のホームページに載ってんですよこの人のがっていう話なんで、個人的見解とはなかなか言い難いと思うんですけど、まあ、マイケル・グリーンってのはね、はい、この日米安保で飯を食ってるような人ですからねお会いしたことありますか？ありますよ。なんか安倍さんの時には官邸にも招かれたりとかして、このジャパンハンドラーズたちが。そうですね、私はあの総理になる前に何ヶ月か前にお会いしましたけども。へえ、そうか。前原君とかねの方が親しいんだよねあ、そうですか。いや、その辺の、まあでもね、TPP に道筋をつけるきっかけになったのも前原さんが外務大臣やられてる時ですからね。ああ、そうか。そういう意味では考え方とか方向性は似てる部分あるかもしれませんね。あ、その対米従属という部分に関して、やっぱりちゃんと独立国家としてやっていくべきだということに関してね、あの例えばですけど、これまでアメリカからの要求で歪められてきたことっていっぱいあるじゃないですか。例えばですけど、あの年次改革要望書でしたっけ、まあそれも有名な話ですけど、これまで数々のことが歪められてきたよね。例えばあの郵政民営化の話だったりとか、そうですね、古くはもう金融の自由化だったりとか、いろんなものが要求によってっていうことで有名なのがその要望書ですけど、これ鳩山政権時代この要望書やり取りなかったんですよね。そうです、あれは一応私どもの時にはなくしたんですよね。すごくないですかそれ。うん、いいじゃないかこんなのっていう。トランドも踏んじゃったんじゃないですか、まあ、逆に下見てもないですよそっか、踏んだのかなこれすごいことだなと思って、ちょっと、あの感動してるんですけど。それで感動されちゃったんだよ。いや、あ、そうですね。ある意味で感動されちゃったっていう。そうそう、実家から。そう、実家から。そう、で、郵政民営化もね、こういう年次改革要望書の中にあったわけですから。そうですよね。もう一度こういうのは見直そうじゃないかっていう話で、少なくとも私の時はストップしたんですけども。でも、あれでしたね、鳩山さんまではしっかりとそれストップできたけど、その後また ね戻って今度は TPP みたいな話でずっと出てきた。そうですね、形変えてまた始まっちゃいましたもんね。出ましたよね。まあ、私が聞く方なんだよ今日は。そうですか。そう、聞きそうにいっぱいあるんですけどね。あ、そう、いやいや私の話はいいとして、はい、それでじゃ あの、そういった外交の話をもう少し伺うと、はい、この中国に対してもそれから韓国に対しても、ある意味で私はもっとバランスを取るべきだと、こうアメリカ一辺倒ではなくて、よりアジアに軸足の方をもう少し戻せということを言ってるんですけども、その中で例えば今日韓関係厳しいですよね。あるいは日中関係も必ずしも良くない。どうすればいいと思います？例えばあの、まあ、いろんな意見はあると思うんですけど、私はやっぱりあの貿易上も非常に重要なパートナーですよね。そうですよね。貿易はもう、そうですね、中国の方が圧倒的にアメリカより多いですよね。うん、それ、その点もありますし、やっぱりこの距離感ということを考えた場合に、やっぱりあの平和的に行かなきゃいけないっていうのは当然のことだと思うんですよ。で、あのもちろんね、その同盟国って言われているような太平洋を挟んだ遠くのアメリカっていうところも、まあこれ関係性としてね、悪くしろとは言いません。少なくとも、あのなんだろうな、事実上の間接的に支配されているような状況は、忖度しまくって自分たちから望んだようにこの植民地的な立ち回りになっているのをやめなきゃいけない、でやっぱりバランス取らなきゃいけないというのは当然だと思うんですよ。一番は何ですかって考えたら、日本にとって、日本に生きる人々にとって一番得になるようにしなきゃいけないんだよってことですね。そのためにはどうしなきゃいけないかって言ったら、とにかく平和でなきゃいけない、そのためにやっぱり関係性っていうのは、やっぱり太くも作らっていかなきゃダメですよね。で、まず考えなきゃいけないことは、あの敵基地攻撃能力みたいなことが言われるじゃないですか。ああ、そうですね、これってもう最悪の話で。最悪ですよね。もう超最悪なんですよこれ、ね、あの何考えてんだろうね。例えば言い訳としてね、一撃された後に向こう側を攻撃するためのものとして必要なんだ、だからこれは逸脱してないんだみたいなことをよく言われますけど、でもそうじゃないんだと、一発受ける前にこちら側から先制され、されるような能力を日本が持つことによって、これは逆に言ったらその日本に良い思いを持っていない国から攻撃される可能性を自ら生み出す、つまりは何かって言ったら、やっぱりこれ国連の憲法的なもので国連憲章、その中のやはり何でしょうね、
敵国として日本は未だに条文は私文化してませんよね、うん、私文化してるって言うけど削除はされてない、うん、削除されてない。そうなんですよ。それがすごく重要。敵国条文はまだある、うん、そうなんですよね。それってすごく重要なことじゃないですか、うんうん、要は生きり立つのは簡単なんですよ、うん、生きり立っておやれるもんやったらやってみーみたいな感じで俺たちはもっとマッチョになるぞっていうのは簡単なんだけども、うんうん、それをやってしまった時に、うん、世界の中では未だ当時の敗戦国たちは、うん、敵国として認められている、うんうん、そう考えるならば、うん、日本がもし不穏な動きをしていると各国から取られた場合に、うん、これ、うん、国連の安保理なしで攻撃すること可能なんですよね、うんうんうん、そうなるね。そうなんですよ。だからそれを考えたとしても、うん、やっぱりなんだろうな、うん、あの生きちゃいけないってことだと思うんです、うんうん、要は、うん、あの俺たちもやれるんだ、うん、舐められたらやり返せみたいな考え方は、うん、絶対に取っちゃいけない、うん、だからどこまでも真摯に、うん、そうで、うん、鳩で鳩で、うん、鳩でません、はい、高橋鳩、うん、ね、そういう平和的な動き で、うん、でそのビジネス面で最大限の実利っていうものを求めていくっていうようなことで進めていかなきゃいけないんだろうというふうに思います、うんうんうん、そこは全く私も一緒です。でところが安倍さんが最近どっかで特にあの台湾関係の方が多い中で、はい、発言をされたんで、台湾有事は日本有事であり日米同盟有事なんだと。でそのことを習近平主席もしっかりと認識を誤らないにしてもらわなきゃ困るみたいなことを言ってるわけですよ、うん、でまたそれ生きがってるわけですね、ある意味でね。あの主要生きりますね、うん、でも台湾問題、確かに台湾が有事になればそれはアメリカと中国がやり合うって話になれば、そのアメリカの基地がどこにあるかといえば狙うのは日本の基地ですからね。基地をやられるに決まってるんですよ。だから基地だけではなくて、これは台湾有事になれば日本がある意味で壊滅的な打撃を被らないとも限らない、そういう状況だということをもっと認識、逆に認識しないといけないんで、そんなことぐらいはこの習近平主席は当然理解をしているからこそ、だから自分たちからあの台湾を例えば乗っ取ろうなんてことは、うん、それは自分たちの国の一部だと思ってるわけですからね、うん、それを武力で攻撃して乗っ取ろうなんていうことをしたら一体どうなるのか、そのぐらいのことはよく分かってるわけですよ、うん、だからアメリカや日本が台湾の例えば独立派をですね鼓舞してやれやれみたいなことを言って、そう意気がって例えば行動したとした時に中国は黙ってませんから、うん、そうなった時にやられるのは、まあ、中国大陸はやられたとしてもでかいですから日本ですよ、うん、この小さな国が日本沈没っていうか、この別に地震で沈没するんではなくて、ね、この特に原発のあたりをやられたら一気に終わりですからね。本当に、ね、住めなくなりますよね。おっしゃる通りですね。そうならないようにするためにはおっしゃる通りこの平和をとにかく維持する、うん、この何か紛争が起きそうになった時にはその紛争にどっかに加担するんじゃなくて、うん、むしろそれを抑えるように努力をしなきゃいけないですよね。おっしゃる通りですね。そう、あの私もそういうことを感じてるんですけど、安倍さんがこう息があるんですよ、今のお話のように。好きなんですね、そういうノリがね。いや、あのどうせ戦争しないだろうと思ってるのかもしれませんけど。そうですね。まあでもそういうなんかボタンの掛け違いというか、いうことで始まってしまうこともありますからね、おそらくね。だから本当に何だろうな、慎重にしなきゃいけない立場だと思うんですけどね。そうですよね。だから結局もしもね、そのアメリカと中国の緊張が高まって万が一にも何かしら起こった時には、それって最前線日本になるん違うのっていう話ですよね。 そこを理解しないとね。そうなんですよ。で結局、うん、一方で、うん、そのまあ日本が最前線になって得するのは誰ですかっつったら、うん、やっぱり私その軍産複合体っていうかね、うん、その軍事企業は儲かるでしょう。アメリカは得する。だから太平洋挟んだ向こう側で涼しい顔しながら金儲けできるっていうようなね、なんかそういうバランスの悪いことをどうして背中を押そうとしてるのかって、おかしいよね。ねえ、おかしな話だなと思うんですよね。
というところで外交の話から今度は最後もう一つ伺いたいのは環境エネルギーというか環境問題で、やっぱり地球環境がここまで劣化してきている中でこの自然エネルギーをどんどん増やしていかないといけないと思うんですけども、この地球環境問題を含めていわゆる環境政策、令和新選組の環境政策少し教えていただけますか。ありがとうございます。ある意味で、うん、その、うん、環境をちゃんと保全しなきゃダメだよねっていうような話ですね、うん、その CO2 の排出とかも抑えていった方がいいよっていう当たり前の話でもやっぱり響かないっていう人たちは結構いらっしゃると思うんですよ、うん、ある意味で、うん、で、そう考えた時にこれビジネスチャンスなんだよと、うんうん、これだけ経済が25年落ち込んでる中においてこのエネルギーの転換っていうのは大きな雇用を生み出すし、そうですよね、そうですね、大きなビジネスチャンスにつながってることなんだから、うんうん、25年間景気悪かったっていうことに関して国がしっかりお金を出していく、うん、みんなの生活底上げするっていうことだけじゃなくて、うん、いろんな産業に対しても投資していくよと、うんうん、その中の一つがエネルギーの分野なんだと、うん、で考えてみてほしいと、うん、例えばですけど何かしらを採掘してきてエネルギーとして日本で燃やしたりとかするエネルギーよりも、うん、その元手がかからないんだよってことですね、うんうん、調達価格ゼロでエネルギーが作れるって、うん、こんな得なことある、うん、っていうような話だと思うんです、うんうんうん、だからこれまで刺さらなかった人たちに対してどう、うん、刺さるような訴えをしていくかっていうのが非常に重要だなと思ってまして、うんうんうん、例えばですけど出ますかねうちの、うん令和グリーンニューディールっていうやつがグリーンニューディール、はい、うん、ものがございまして、うん、でまあホームページ見ていただければこの令和グリーンニューディールの説明などがこのように読めるようになってます、うんうん、まあすいませんね説明が長くて、うん、すいませんね、うん、ありがとうございます。でまあやるべきことは何ですかってことですけれども一刻も早く原発やめなきゃいけないってことです、うんうんうん、そうですね、で私たちも禁止って言ってます原発禁止、うん、いいねいいね、うん、もういい、うん、再稼働してなくても危険なんだってことです。大型の地震が来た時には、うん、で実際に一刻も早く燃料抜き出さなきゃね、うん、で安全なところでそれを保管しなきゃで一刻も早く原発をやめていくってことにおいて、うん、そこにもビジネスこの廃炉ビジネスってものを加速させていきながら、うん、これ国内の原発廃炉にしていくだけじゃなくて、うん、海外でこの先廃炉していくっていうところに対してもビジネスとして参入できますから、うんうん、実際にそういうことにもつながっていくだろうと、うんうん、で何よりもその一番原発をやめるにあたって重要なことは何かって言ったら、うんうん、やっぱりそれまで原子力っていう産業によってその地域を回してきたっていうような原発立地帯ですよね、うんうん、そうですね、ここに対して の、 なんか配慮、補助金であったりとかっていうものは切らない、うん、続ける、うん、これが重要だなと思ってます、うんうん、で少なくともそこにはその廃炉ビジネスというものもあるんだけれどもそこに対してしっかりと補助金も続けていきながら次の、うん、なんだろうな産業何につながっていく方がいいかってことをしっかり国が主体的に地元とつながっていきながらやっていく必要があるだろうと、うん、で当然2030年までにその、うん、なんですかね石炭火力をやめるとかいろんな、うん、世界的な方針がありますけれども、うん、そういうことで例えば原子力に関わる仕事をしてて仕事を失うとかその火力に関して関わってきた仕事を失うっていう人たちに対してもしっかり活躍の場を持っていただくと活躍さらにしていただきますっていうことをやっぱり進めていくことが必要なんだろうというふうに思ってます、まあ、とにかく廃炉ニューディールで全国に安心と地域に未来被害者に賠償っていうものをやっていかなきゃいけないということですね、まあ、このようなことがルル書かれておりますけれどもまあ、公正な移行ってものを進めていこうじゃないかというようなことですね、うん、で何よりもその2011年の事故で亡き者とされてしまったような避難されている方々にも今もやっぱり支援を続けていくべきだし、そうだね、はい、まあ、とにかくそのなんだろうな世界的に最低限でしょって言われてる話ですね、うん、30年までにとか50年までにとかって言われてるものに関してはそれになんとか間に合わせるような足並みのそれよりも前倒しできるような施策を打っていく必要があるんだろうと、うん、この2050年までに自然エネルギー 100% で、はい、いわゆるカーボンニュートラルですよね、ええ、それを実現できるという、ね、私も試算してみたんですよご自身で自身で、まあ、いい加減の計算ですけどもいや博士ですからいやいやいやバカせと言われてますそれで太陽光とかそれから風力その辺をどのぐらい伸ばしていけば、はい、
ゼロになれるかっていうのは、実際にやってみるとそんなに難しい話じゃない。できるんですよ。石炭もやめてね、石炭石油やめて、原発も当然やめて、自然エネルギーだけでやるということは11億トンだったかな、そのぐらいをゼロにすることは可能なんですが、私はその中で、ここで話して恐縮なんですけど、そちらはグリーンニューディールとおっしゃったでしょ、ブルーニューディールってのもあるんですよ。何の青ですかそれは。ブルーって海、はい、実はあのグリーンっていうと森林でしょ、森林の炭素固定というもの以上に、海の生物、特に植物ですよね、ワカメとか昆布、特に昆布が大きいんですが、あるいはアマモとか、いろいろあるんですけども、そういったものによるこの炭酸ガス固定能力っていうのはすごい大きいんですよ。で、私は日本は世界の6番目ですか、5番目か6番目の海洋大国じゃないですか、ですからむしろ、グリーンもいいんだけども、グリーンと合わせてブルーカーボンっていうのが今流行りつつあると思ってるんですけども、なるほど、ブルーによってこの日本がカーボンニュートラルを実現できるというような構想をあなたは考えていただきたいなと思って。グリーン&ブルーで、グリーン&ブルーいいでしょ、色がいいじゃないですか、ね、いいですね、なるほど、できるというのを計算では示したんですけど、そんな机上の計算じゃうまくいくわけねえだろうとかいろいろと言われてますけど、でももうやろうともやできない話ではないと。なるほど、私はそう。それだけポテンシャルはあるってことですもんね。ポテンシャルありますよ、日本は、と思いますよね。生み出さなきゃもったいないですね、本当にね、あとあれですか、いわゆる農業との両立の中でいわゆるソーラーシェアリングの話もどっか載ってたように、はい、よくご存知で、いやちゃんと調べてるんですよ。ありがとうございます。そうですね、ソーラーシェアリングも、はい、で私たちがその自然エネっていう部分に関して拡大していくっていうことに関して、メガソーラーが増えるんじゃないかとか、事実上その土地を利用してても生物学上ゼロになるような、自然エネルギーの使い方だったらこれ無意味ですよね、逆に言ったら環境破壊進めちゃうんで、ソーラーシェアリングみたいな形ですね、畑であったりいろんなものをこう利用していきながら の自然エネルギーの拡大で、これはもう日本って本当に地形も豊かで自然豊かな状態にあるので、なんだろうな、みんな一緒くたってわけにいかないと思うんですね。その土地、その土地に合ったその、利用の仕方、その地形であったり、いろんなものの利用の仕方をしながら、その土地に合ったエネルギーっていうものを、作っていく必要があるんだろうというふうに思ってます。いや、だんだん時間がなくなってきて、もうそろそろやめてほしいという話にもなってきて自民党の方ですか？入ってない。いやいや、そろそろ政策的なことを離れて、それではまだいろいろお伺いしたい、社会保障とかお伺いしたいの得意なところいろいろあると思うんですけれども、また来てください、いつか。ありがとうございます。ぜひお呼びしたいと思ってますが、それで今後のこの戦略ですよね、はい、いかにしてこの 今は5名だけれども、その考え方とすれば共鳴するような人たちはたくさん、またもっといると思います。今お話を伺った中でこれは絶対ダメだなっていう人はそんなにないと思いますから。なるほど、そうなるともっと協力できると思ってるんですけども、どうやってこう、戦略的に令和を伸ばしていこうとお考えですか？おそらく先々には野党の再編的なことも起こる可能性はあると思うんですけど、それははっきり言えばわからないですよね、将来のことは、未来のことは。そう考えるとまずは自分たちの力を大きくしていく以外なかなか方法はないのかなと思ってます。逆に言えば今5議席ですけれども、これが2桁に乗っていくという状態になれば、そのプラットフォームを利用したい、ちょっと今ここでやるよりもこっちに一緒に合流してやっていく方が何かこう面白いんじゃないかって思ってもらえるようになるためにはまだ5議席じゃ弱いと思うんですよね。少なくとも2桁に乗せていって、で最低でもそうだな、キャスティングボート握れるようになりたいですね。ってなると20議席以上いりますよね、おそらく。まずはこの一番近いところから中期ぐらいまでの間でなんとか2桁のいい数字まで伸ばせるような状態にしたいなと思ってます。一番近いところでは参議院では
2桁目指して、でもまあその手前だったとしても全然問題ないと思ってます。5を突き抜けて2桁の手前までいければ先は見えてくるかな。でもまああの保守的にならずに何としても次の参議院選挙を2桁目指して頑張るっていうところをまず第一歩。2桁を目指すっていうことは多分比例だけでは2桁にならないでしょうから、当然選挙区でも東京とか大阪とかそういう大きな県で都道府県で候補者を擁立するという可能性が高いということですね。そうですね。でも参議院選挙ってやっぱり何でしょうね、名前のある方じゃないとなかなか難しいですよね、選挙区で戦うには。北海道か沖縄からどうですか、令和から。いいですね。どうでしょう、ね、やりましょうよ一緒に、ね、一緒にやりたいですよね。いや私もやりたいと思ってるんですけど、いやいや、まあ、それはそれとしてダメダメとか言って軽く言っちゃったりしていやいや、こういうお話にも付き合ってくださるっていうその懐の深さがすごいなと思うんですけどね。本当に大変面白い話をいただいて、いやいや、とんでもない。また、というか、あのでも結構だからね、今回前回も参議院選挙で2議席、はい、あのね、比例代表、まあ、じゃあ全国で取るのも、ね、結構大変だったと思うんですけども、さらにその2桁を目指すということになると、うん、やっぱり都道府県でそれなりに擁立をするということですよね。そうですね。私はだからそのためにはどんどんやっぱり山本さんが衆議院でもう戦う姿を見せて、それによってあの国民を引きつけて支持率を例えば立憲より高いようにしていけばそう、もうだって維新がもう立憲を抜いたじゃないですか。はあ、そうですね。だからもうその維新を抜くぐらいの気持ちで本当に頑張っていただきたい。ぶっ倒したいです、維新を、ね、あ、維新に対しては割とぶっ倒したいという、あのなんだろうな、政策が完全に対極なんですよね、うんうん、そうだと思うね、はい、だから間違いなく小さな政府と大きな政府っていう考え方だと思ってるんで、そう考えると一番分かりやすく、あのなんだろうな、有権者にも訴えが届くかなと思います。で実際にやられてることによって大阪がえらい目にやってますから、例えばあの全国でね一番やはりあの命を失った方が多いコロナ禍において大阪ですから、一番この給付金 の, あの配られるのが遅かったのが大阪で、でそれ10万円の給付金だけじゃなくて、あのいろんな休業とかに対するその支援金とかっていうのも一番支払いが遅かったってことですね。ね、一番大阪はそういう意味ではね、コロナで失敗をしてるんだけども、なぜしかし選挙であんなに勝ったんですかね。しかし吉村さんの人気もあるでしょ。やっぱりね、あのそれ後押ししてるのがね、メディアなんですよ。メディアだよね。やっぱり、あの維新という怪物を生んだのはメディアなんですよね。メディアだね、本当そう思う。逆に言ったら、なんだろうな、メディアのバックってやっぱり資本家じゃないですか。その資本家にとってのアウト案件は、あまり登場できないですよね、メディアには。逆に言ったら、その資本家であったりアメリカだったりとかっていうの関係性の中で、あの。鳩山さんアウト案件されちゃったわけですよね、うん、先駆者ですよ、だから2番目は、いやいやいや、とんでもないです、あの、そう、だからメディアっていうのは本当大きいと思いますよね。いや大きいです。で日本はそのメディア に左右されるんですよね、国民がね、だから、なんだろうな、テレビではこう言われている、一般的にはこう言われてるけど実はこういう話があるんだよっていうためにやっぱり草の根の凱旋があると思ってて、意外とびっくりするのがその日本とアメリカの関係の説明をね、たまにご質問を受けて街頭でやるときに、先ほどご紹介したというか口頭であの総理にもお話しいただいた、要は鳩山政権時代に最低でも県外と言われてたけれども、これはあの最終的に断念しなきゃいけなかったのは外務官僚による邪魔が入ったんだっていうことを、あのいろんな説明をしていくと、多くの方びっくりされるんですよ。そうですよね、ほとんど知らないよね、あれはね。そんなことあったの？メディア書かないですよね、それはね。そうなんですよ、ほとんどね。だから、あのメディアが取り上げてきたっていうのは、最低でも県外っつってたのに何なんですかみたいな、
あの宇宙人はみたいな取り上げ方じゃないですか、うんうん、だから実はそうじゃないんだっていうことを、うん、宇宙人宇宙人すいません僕も多分宇宙人系だと思うんですけれどもその取り上げられ方は宇宙人であるわでもやっぱりそういうある意味での誤解っていう部分も解きながら、うん、実際にそういうことが行われている国なんだよってことを知る必要があると思うんですね、うん、多くの人々が、うんうん、そういうことをシェアしていくことによって、うん、テレビをそのまま鵜呑みにしない、うん、ちょっと斜めに見るっていうような、うんなんか重要なことだと思うんですそういうことって、うんうんうん、まあでもやっぱりメディアに乗るってすごい強いですよね 1% の視聴率で100万人見ますからそれだけにただだからあなたが今度 NHK でどんどん、ね、質問していくということでテレビをジャックしていけばいいんですよね出さないんですよ NHK 出さないはいちょっと NHK が嫌がるようなこと教えてもらえませんか、うん、これ終わった後なんかご存知でしたらそんなこと知ってるわな、うん、あそうかそうかそうなんですよ問題だねそうなんですよ ね、 ねで最後にもう本当に最後の最後ですけども、はい、令和新選組っていう名前を前からいつまでこれをお続けになるのかなというふうに言ってたんですけどもまだしばらく続けますかそうです ね、まあ、ね1から3に増えたからこういう時には買いにくいのかもしれませんけど私は令和新選組では政権は取れないと思うんですよなるほどやっぱりこういうあの新選組は新選組でいいのかもしれませんけれども分かりやすいのかもしれませんがこれあるあの やっぱり民主とかですねあのこういうどういう国を作りたいかみたいなところをどっかにやっぱり見せた方がいいように思ってまして、うん、名前に込めなきゃいけないってことですね、うん、名前をもうどっかにそれを込めていただきたいなというのを要望しておきますそうですね次の参議院選挙で、ね、畑山さんが一緒にやってくれるんだったら変えてもいいですかはいわかりましたちょっともったいないなこの先うちの YouTube チャンネルか何かちょっとやりましょうよすげえYouTuber みたいなことです新選組の応援だからすごい 反発が来るよ今そんなこと言ったらあいやいやでも、あの夢があるじゃないですか、うん、すごくそれは面白いな、はい、というぐらいで今日はこのぐらいにさせていただきたいと思いますけども最後何かあれですか視聴者に対してそうですね一言ありがとうございますあの鳩山さんっていうと非常に誤解のされ方がひどい方だなというふうに思います世間の抱いてるイメージですね抱いてるイメージあのかなり日本のためにその対米路線対米従属っていう路線から転換をしていこうということでアメリカとの関係性もあるけれどもアジアとの関わりというのもしっかり築いていこうというあの政治を推し進めようとされた方だと思いますけどもやはりあのそういうような方向性っていうのはいろんなところから横やりが入るそれを私も政治家になって初めて知ったんですね先ほどあの外務省 あの邪魔が入ったってことはお話ししましたけどもこれほんの一例ですそういった意味でやっぱりこれまでの過去にも日本の政治の中でしっかりと皆さんのことを考えて仕事をやってきた政治家がいるんだってことを知っていただきたいという思いで今日はこの場にやってきましたいやいやいや今から始まるみたいな感じですねじゃあそろそろ始めましょうか2ラウンド目です、まあ、あのそういった意味であのぜひあのこの UI チャンネルにもご注目をいただきたいと思いますしそして令和新選組の活動にもぜひあの注目いただきたいと思います、うん、みんなで一緒に変えていきましょうというわけでよろしくお願いします、うん、ありがとうございますまたじゃあ来年でも出てくださいねあのその、うん、私が出る前にそちらが選挙に出なきゃダメなんですよこっちはありがとうございますということで今日は418回目でしたか UI チャンネルこれで終了させていただきます、ご覧になってくださった方いい人でしょう山本さんいいね、お分かりになったと思いますありがとうございました。ありがとうございました。